今回は不定詞です。そもそも不定詞って、これ、どういう意味なんでしょうか。形は to の後に動詞の原形、これを不定詞と呼びます。例えば to eat とかですね、 to の後に動詞の原形が来たもの、これを不定詞と呼ぶんですけども、なんでこんな名前なのかということなんですが、これはですね、定まらないですね、定まらない言葉ですね。これで不定詞なんです。どういうことかっていうと、この不定詞、今まで名詞とか動詞とか形容詞、いろんな品詞っていうのを見てきたんですが、この不定詞っていうのは、この名詞、形容詞、副詞の3つですね。この3つの役割をします。どれかって決まってないんですね。定まってないんですね。これ文の中でその文脈とかですね、に応じて、名詞形容詞副詞の役割をします。なので当然名詞の役割をするとき、この to プラス動詞の原形が名詞になっているときは当然名詞なので、文の覚えてますか、これはこれかこれかこれになります。これは主語、補語、目的語になってますよ。これがですね、主語か補語か目的語になる時もあるし、あるいは形容詞になっている時もある。で、形容詞っていうのは、はい、何を修飾するんでしたっけ、これは名詞ですね。なので、to プラス動詞の原形が名詞を修飾する時もあるし、副詞になる時もある。副詞は何を修飾するか。はい、これは名詞以外を修飾すると。なので、これはですね、どれか定まってないんですね。なので、不定詞です。じゃあ、今回の章では、この不定詞ですね、名詞、形容詞、副詞の場合をそれぞれ詳しく学んでいきましょう。今回は以上です。ありがとうございました。